午後5時30分現在の道路交通情報をお知らせします。はじめに、県央道を八王子方面へ向かわれる方にお知らせします。工事のため、牛久網インターを先頭に2キロほど渋滞しています。続いて、常磐道を東京方面へ向かわれる方にお知らせします。三郷料金所スマートインターを先頭に19キロ、また、三郷ジャンクション、大泉方面へのランプを先頭に、それぞれ渋滞しています。続いて、外環を三郷方面、大泉方面へ向かわれる方にお知らせします。外環三郷西インター付近を先頭に、また、川口ジャンクションを先頭に3キロ、それぞれ渋滞しています。ネクスコ東日本よりお伝えしました。